おはようございます、ナオリンです。今日今ですね、4時35分なんですけど、ちょっと眠ってたんですけど、なんかちょっと昨日買ったあのハードオフの方で買ってきた540円で買ってきたこう CD プレイヤー、これがちょっと気になってですね、ちょっと いきなり直したくなりまして、ちょっと置きまして、それでちょっとやってみようかなと思ってるんですけど、はい、ちょっと寝ぼけてるかもしれないんですけれども、そう、今こんな感じ、5時37分ぐらいですね。ちょっと眠いんだけどちょっと、こんな感じで、ですね、これ今言ったように、昨日ハードオフで、540円で買ってきたんですけど、これはですね、小泉っていうところで出してる2006年製の CD プレイヤーっていうかですね、 CD システムですね、これ SAD-4312 ってものなんですけど、これ昨日もちょっと説明したようにですね、最初 CD が読めないって出てたんですよね。 CD が再生できないって、ところがまあ、ハードオフのなところでチェックするエリアがありましてね、そこに、そこでですね、 CD を入れていろいろごちゃごちゃやってみたんですけど、いつもそんなことやるんですけどね、そしたらこう CD は読めるってことが分かって、それをちょっと確認して今回こう修理しちゃおうかと思ってます。はい、どんな感じ修理をするかっていうのをちょっと見てもらえるかなと思って、まずこの、まあ、電源入れてるんですけど、電源っていうかアダプターに差し込んだんですけど、これ電源入れるんですよ。これなかなか入らないんですよ、これね、これパワーなんですけど、これこのスイッチが接触不良を起こしてるんですね。でグッと押し込むと、これ今ラジオになりましたね。これ結構 FM アンテナなしで結構よく入るんですよね。ここがほらこう低く音を低くするのはいいんですけど、まあ高くするのはこう反応しない。グッと押し込むと反応する、こんな感じですね。こんな感じで CD の方もどうやらあのボタンを押せなかっただけみたいなんです。今ちょっとやってみますね。これ、CD を入れます。中結構綺麗なんですよね。でまあデモ CD を入れてみますね。はい、それでこのプレイボタン、これ押してもですね、出ないんですよ。多分ハードオフの人がこういう風にやってこう再生しないんでCD はダメですって言って、540円っていう、ジャンク品ということで売ってたんでしょうけど、こうグッと押し込みます。ダメです。グッと押します。おっと、これ動きました。これは動きました。はい。今読み取ってます。ほら。動き始めましたね。はい。これ、サーチというか、次の曲に行きます。これもまだ反応しないですよね、これね。これ2曲目。ほら、行くんですけど、これめちゃくちゃ反応が悪いんですよね。これ反応が悪いんで、これ操作できない。はい。こんな感じで、ちゃんとですね、まあ、CD の方は、こう、飛びもなくね、音飛びもなく、結構しっかりと出てますね。そんで、音はどうかっていうと、どうだろうな。まあそこそこじゃないかなと。で、これこんな薄いんですよね。ほら。
こんな薄くて、ほんで、多分、壁掛けにもできそうな気がするんですけどね。ちょっと、仕様書がちょっと今、見てないんで、あれなんですけど、多分こう、なんかこう引っ掛けて、壁にでも、ね、吊るせるような気がしますね。はい。こんな、知りなやつなんですけど、じゃあ、あと、FM、ちょっと FM も見っかけてみましょう。ラジオバンド。これ FM。ね。テープなしでできてますね。それと、このバンド、そういう意味か。剥がしたらこれが何番かって、これ答えが書いてあるんだ。どれがどれか。切り替えます。これ FM かけてるんですけど、M も聞けます。なんで、多分全部聞けるんじゃないかと。あと LINE っていうのがあるんですけど、これ今ちょっとチェックしないですけど、多分大丈夫ですね。ですからこれは、完全に修理できると思います。この辺のスイッチ、これタクトスイッチっていうちっちゃいスイッチ使ってるんですけど、それを取り替えるか、もしくは、こう、接点を復活させれば大丈夫ですね。あとは、この辺の汚れを取っていきます。はい。じゃあ、ちょっとやってみますね。ちょっとオフにして。こう、オフもなかなかできないんですよ、俺。反応しない。はい、オフにしました。ちょっとやってみますね。はい。ではですね、これ、ちょっと早速中を開けてみようかなと思います。どれがいいかな。これでいいかな。この辺誰かこれ分解してますね、これね。ネジ山がちょっとこう削れてる感じがありますね。ちょっと待って、はい。ちょっとこれネジがですね、こう細かいっていうか小さいネジみたいで、ちょっと精密ドライバーの方が良さそうなんで精密ドライバーにしてみました。この辺ちょっとネジもちょっと取り替えないとダメかもしれないですね、一部ね。結構きついですね、このネジはね。なんか、なるほど。なんで多分以前分解した人はですね、うまく回らなかったのかな。それでネジ山を壊しちゃってるところがありますね。ちょっと結構力がいりますね。通常はこんなの簡単に取れるんですけどね、いや金硬いですね。これ精密ドライバーだとなかなか回りにくいんですけど、あれ？スパナー、ちょっと今スパナーかなんかでこう、精密ドライバーはここがこう軸っていうか、ここがこう細いんで、あんまり力が入らないんですよね。ちょっとネジが。
に割りかけてるんで、この辺はちょっと最終的にはちょっと修理しないとダメかな。ここは、あ、ここはね、このやところネジ山がね、もうほとんど取れちゃってるんですよね。あー、ちょっと取れないな。うん、困った。困りましたね。よっしゃ、なんとか。これ無理やり多分取ったんだと思うんですよね。取ろうとしたんでしょうね、これね、多分ね。うん、なんとなく。多分以前届けした人がいるんですよ。わあ、うん、簡単に治るはずが結構一番そっぱなからピッつまずいてますね。こういうことは結構あるんですよね。やってみるとですね、意外に簡単そうに見えたものが難しかったり、押しとれたかな。逆になんかすっげえ難しいと思ってるとスパッとできちゃうことっていうのは多分あると思うんですけど、うん、一応これで全部外したのに、ここら辺があるんだ。あ、これも取れそうだな、これも。もうちょっと取っちゃいまして、この後ろ裏側かなんかに、レッジのところにもしかするとネジが入るかもしれない。よいしょ、よいしょ。あ、ありましたね。わ、ご丁寧に3つもありますね。はい、おお、これも硬い。頑固というか、なんというか、これでもかっていうほど締めてるのかな、これ。よし、取りました。外れてますね。ちょっとね、ネジがちょっとバカになってますね。あとこれちょっとこれちっちゃいの。これに、あ、これに、これは丸に使ってるんだ。うん、これ取れましたね。ということで、これをもうこれで取れると思うんだけれども、よいしょ。意外にですね、この最初のステップでこうつまずくことって結構あるんですね。っていうのは中開けてみないから構造がよくわからないんですよね。あんまり無理にやっちゃうとバリッといっちゃう感じなので、こういうところにネジが隠れてるっていうこともあるんですけども、特に隠れてはいなそうですね。あれなんでかな、ここかな、ここだな、ここまだ取れてないのかな。ああ、これはまだ回ってないんだ。なんてだろう、さっきと回ったような気がするんだ。
苦戦してますね。この一本のネジですね。このネジが伏せ物で回らないんです。これがネジ穴がですね、完全にもうこう取れちゃったんで、なんとか、困ったな。どうしようかな。ということでですね、ちょっと保留にしましょうね。はい、無理やりですね、ドリルでここのネジの頭を壊しちゃいました。それでここ出てきたやつをちょっと壊してます。ちょっと荒っぽい方法を使ったんですけど、でこんな感じで、まあよくあることなんですけどね、なかなか、あっと、ちょっとですね。まあ、やってみなければわからないというかですね、中を開けてみなければわからないんですね。この辺がだからメーカーさんの修理とは違うんですね。メーカーさんはもう同じものとかですね、たくさん修理してますし、修理の仕方も、大体開発の人とかですね、工場の人なんかが指導するんですよね。で、マニュアルもちゃんと揃ってるんで、あ、取れましたね。こんな感じで取れたんですね。マニュアルとかもあるんで、まあ簡単に取れるんです。修理できるんですけど、その辺が、まあ、直し屋さんというか、マニュアルなしで直すんですかね。ちょっと大変なことです。こんな感じになってますね。はい。もうあれがシンプルな作りですね。もうネジ穴壊しちゃったんで、ネジは新しいものに交換して、ちょっと改造っていうかですね、修理が必要ですね。それで、こう見るとですね、まあ、こういう配線があるんですけど、ちょっと配線をちょっと取ってみたいんで、ハンダーごて温めますんで、ちょっと休憩ですね。はい。ちょっとコーヒーでも飲んで、ちょっと待ってます。はい。ちょっと温まったみたいなんで、ちょっとこれを取りますね、ここの部分。よし、取りましたね。それで、実はですね、ここのところにですね、これ見えないかもしれない。ここなんですけど、ここのところに、まあこれちょっと取っとくな。ちょっと邪魔なんで、電池ボックスのところに取っちゃいますね。しやすいんで、ここの部分、ここちょっとわかるかな。ここに金色のこう走ってますね。これがですね、FM アンテナですね。こう FM アントって書いてあるところにこうつながってるんですけど、ここもちょっと一応外しちゃいますね。この下にスイッチとかですね、CD のユニットが入ってるんで、こう外させてもらって。はい、これで一応ですね、あとはそうですね、あとネジですね、この辺のネジ、基板を止めてるネジを、よいしょ、取っていきます。よいしょ、開けてみて、その場その場の状況を見ながらですね、作業をしていくわけですね。で、本当に人生も同じようにですね、何かを初めてこう見えてくるっていうのがたくさんあって、扉を開けないと
どうなってるのかわからない。で、いくら考えてもですね、こう、わからないです。あ、もうちょっとあった。で、実際に扉開けて入ってみると、また次の扉があるっていうか、どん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 扉が開いていくんですけど、いろんなことを、後のことをずっと考えてると、なかなか前に進めないし、前に進めないと、なかなか、こう、見えてこないんですよね。よいしょ。これどうなってるかな？これは、普通に取れるかな？注意しながらですね。これ、ん？なんか引っかかってるな。コネクタ、あ、ここにコネクタがありますね。ここに。これフラットケーブル。フレキシブルケーブルっていうか、フラットケーブルですね。これのコネクタがあるんですけど、これは、これ外し方がいろいろあるんですけど、これは特にないですね。これ引っ張ればいいですね。結構硬いんですけど、これ引っ張ればいい。これロックついてるやつもあるんで、ちょっと気をつけなきゃいけないんですけど、ロック壊してしまうんでね。まだなんかロックついてるかな。これまあ、作業進めるときは、こうやって、いちいちですね、写真撮っておいた方がいいんですよね。っていうのは、まあ、組み立てるときにですね、わかんなくなっちゃうんですよね。この配線とか外したときに、どこに繋がってたのかっていうのを、後になってわかんなくなったことがあるんでね。これ、CD、これが CD のユニットですね。ユニットで、ほんで、これ、CD のユニットにつながってる、これ見えないかもしれないけどね。このフラットケーブルと、この、線ですね。これ 2個ついてるわけです。これ外します。これ、ジャンプ。外れましたね。これもロックがないんで、引っ張れば外れます。はい。で、これがね、AM アンテナなんですね。さっき、細いこの金色のやつあったんですけど、これが FM アンテナですね。だから、この中に FM アンテナも、AM アンテナも収まってるんですね。うん。結構、ですから、外付けのアンテナつけなくても、わりかし、感度が良かったんです。で、これが、ここが、CD のユニットですね。ピックアップって言われてるものですね。それで、今回はどうしようかというと、今回のメインは、このスイッチなんですね。スイッチ。なんで、これはこの CD のこれカバーの中に入ってるみたいなので、こいつを取ってやらなきゃいけない。取らなくても良さそうかな。まあ、この辺は、まあ、掃除しなきゃいけないんですけど、開閉のところのね。だけど、これはこっちでやってもいいかな。取っといた方がいいんじゃないか。これバリッといきそうな。で、ここ。まあ、ここ、また写真撮ってるんですけど、そうしないとね、忘れちゃうんですよ。取っても、こう、すぐ忘れてしまうんでね、いろんなところで、これ、記録を取ってくるって必要なんですね。で、昔ですと、この、カメラがなかったんでね、そうすると、こう、職人は全部、こう、覚えておくっていうか、必要があったんでしょうけど、もうちょっと撮ってみるな。
今はですね、ビデオもあるし、カメラもあるんでね、手軽にね。それでなんかわからなくなったら、ビデオなり、カメラを再生してみると、どうなってたのかっていうのがわかるんで、昔に比べれば、すごく、修理しやすいんじゃないかなと思います。まだこのくらいだったら大したことないんですけど、古いものになるとコネクターがなかったりするんですよね。コネクターがないっていうのはどういうことかっていうと、こういう配線、これで一本ずつつなげてるんですよね。基板とかですね、コネクターとか、コネクターじゃない、スイッチなんかの。そうすると、その線がですね、どこについてたかっていうのが、わかんなくなっちゃう。あ、これもね、これバネがあるんですけど、これ、バネを、もうこう、なくさないようにしなくちゃいけないんですね。こういう細かい部品がですね、結構ですね、飛んじゃってなくなっちゃったりするんですよね。ですから、その辺はちょっと気をつけて、修理しないと、本体は治ったけれども、こういう細かいやつですね。本体も治ったけど、細かい部品がどっか行っちゃってなくなっちゃったっていうことに、パーッと、こんな感じでね、繋がってましたね。こう入ってたんですね。こういうふうに。これ辺も、ちょっと自分で忘れそうになった場合は、こうカメラで、ここだよってことを記憶しておきます。そうすると、再度組み立てるときに、役に立つわけですね。これやってないとね、いざ組み立てようと思った時に、もうすっかり忘れてるんですよね。それで、ここも外れるな。はい、ここも、これギアなんですけど、ギア、ね。これはそんなに汚れてないですね、このギア。はい。これ。これもここに入っていましたということでね。これもちょっと、これも記録しようかな。これ向きとかですね、忘れちゃうんですよね。はい。こうやってこまめにね、記憶していくと、組み立てるときに、不都合が出ない。これで、これ、この CD のユニット。この CD は、入ってる配管じゃない？配管じゃないな。CD のユニット。これはね、通常ここをビスで止めてるんですよね、これ。これはね、このフラットケーブルという、これといいね。これはポータブルの、CD ウォークマンとかありますね。で、そういうのに使ってる、薄型の小型のですね、ピックアップですね。これラジカセだともうちょっと大きくて、ちょっとごっついものなんですけど、これが多分これ、これがピックアップ。はい。このピックアップはあんまり見たことないのかな。いろんな種類があるんですけどね。はい。これもね、実際、今やらないんですけど、これ全部っていうわけじゃないんですけど、この、実際にはここの部分、ここの部分ってわかんないね。ここ、一番重要なのはここですね、ここの部分。この部分、このユニット、これがですね、ピックアップの本体なんですね。これが、このレンズ、ここにレンズついてるんですけど、ね、こっからレーザー光線が出てくるんですね。それでもって CD の面、CD は、これは、CDR なんですけど、ね、こうやってピカピカ光ってるんですね。これ反射してるんですね。ですから、ここから出たレーザーが、CD に反射して、そこから信号を読み取る。それがここ。で、これが一番重要な部分です。はい。これが、うまく
動かないとっていうかですね、この辺よくネットで修理、 CD の修理なんか出てるんですけれども、そこで読み取りが悪かったりとか、音飛びですね、その辺があるとこの辺のゲインというかですね、このレーザーの出力を調整してやるっていうことが載ってるんですけど、その時に、まあこれわかるかな、これの場合はこの機種の場合はですね、ここのところわかんないかもしれないね、このブログの方にはちょっと載っけておこうかなと思いますけど、まあ後でこの動画のところにもポコッとこう写真が出るようにすると思うんですけど、ここにねちっちゃいボリュームなんですよね、はい、これがですね半導体レーザー光線の出力の調整をするネジなんですけど、ですから出力がこう下がって、ちょっと劣化して下がってる時なんかはこいつをちょっと上げてやると読み取りが良くなるっていうことです。はい、大体普通のCD を直すっていう人とかはまあそこまでやるんですけど、私の場合はもっと中の方まで実はやってるんですけれどもそれはちょっとノウハウなんでこう教えできない部分があるんですけど、この CD のこの中、この読み取りの中ですね、その辺にこうゴミっていうかですね、汚れがあったりとかすると読み取れなくなって、そのゴミを取ったりする方法がちょっと極秘にあるもんですから、そういうことでもこうこのピックアップを再生するってこともするんですけれども、これ非常にデリケートなところで、このでまああまり細かいこと言っても分かんないかもしれないけど、このレンズなんですけど、これはレンズって言ってもガラスではないです。この中にプリズムっていうのも入ってるんですね。このよくプリズムってよく太陽の光を7色にこう分光するプリズムってありますよね。その部分っていうのはガラスなんです。ところが、このレンズの、この一番の、ここのレンズ、これはどうも樹脂でできてる。ですから、こう、熱を加えると変形します。それと、ここはちょっと汚れやすいですね。樹脂なんで、ね。で、ここはちょっと気をつけなくちゃいけない。それと、CD と、これモーターが、こう、2つついてるんですよ。これが、ですから、1つは、こう、CD 自体をこう、ぐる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 回転させるモーターが1つ。この、大きめの、平べったやつですね。これとですね、もう1つあるのは、これは、こう、CD のトラックって言うんですけど、この CD、CD は、こう、まあ、昔で言えば、レコード版みたいにこう、記録してるんですよ。ぐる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 。まあ、CD の場合は、内側から外側に向けて記録してるんですけれども、それを、読むときに、こう、この CD のレンズを移動させる、ですね。これが、こう、ぐるぐる回るとですね、ここのモーターが回ると、ここの部分、ここの部分がこう回るんですね、こう。そうするとですね、わかるかな？ちょっと分かりにくいかな？こう回るとですね、これが螺旋状にこうネジが切ってありまして、それに沿って、まあ、これがこうやって動くわけです。ちょっとこれ、強引に動かしちゃったんですけど、ここバネがあって、ネジを乗り越えながらこう動いちゃうんですけど、これがぐーっとこう動くんですね。ほんで、CD を最初に再生するときには、こういうポジションになったときには、ぐーって内側にまず行きます。そうすると、ここ、わかりますよね。なんか怒った。ここにちっちゃいスイッチがあります。はい。これがスイッチが押されたときに一番内側だっていうふうに判断するわけですね。そこまでこれがぐーっと動いていきます。ぐーっと動いてここに当たっ
ってスイッチが入ります、ここですね。そうするとこうポジション、一番ホームポジションに戻ったっていうことを検知してモーターを止めるんですね。そこからCD を読み込むんですけど、その時にまあここの中にですね、このこれもですね複雑で、このレンズをこのこっち方向に動かす機構、まあそれノイドっていうか、なんていうんですかね、コイルですね。コイルでもって電磁石ですね。電磁石もってこっちの方に動かす機構とですね、こっちに動かす機構、あ、こっちじゃない。こっちに動かす機構と、この上下ですね。こう上下。このレンズが上に上がったり下に下がったり。こっちはですね、この大まかなところはこのトラックっていうかですね、このさっきのこのネジで移動するんですけど、CD の記録ってものすごく細かくなってますんで、そんな大雑把な機構ではこう調整できないんで、それにこう CD が回るときに、ちょっと一回止めますね。CD が回るとき、そうですね。これが CD がこう回るわけですね。こういうふうにね。こう回ります。で、ここが中心となって回るんですけど、どうしても機械的なものですから、これ、中心がブレるんですよね。ブレたときに、この CD のレーザーがちゃんと当たってなくちゃいけない。そういう関係があるんで、ブレがあっても、これ追従するようになってます。ここにコイルが入ってて、そこに微妙に電流を流すことで、この CD のレンズっていうか全体が、この、CD のレンズがですね、こう、動くんですね。微妙に動くんですよ。それによってトラックを追従してるっていうことですね。それともう一つは、このレンズなんで、こう焦点っていうのがあるんですね。まあ、そうですね、メガネなんかもそうですし、虫眼鏡なんかそうですよね。焦点が合わないとよく見えないですね。ボケちゃいますよね。カメラなんかも焦点がありますよね。なんで、これボケたら、データがちゃんと読めないんで、それを、こう、自動焦点レンズみたいにして、これ、こう上下にレンズが動きます。それによって、ちゃんと焦点を合わせて、もう細かいデータを読み取ってるわけです。あ、そういう細かい、機構が、このピックアップの中に含まれています。これがだから CD の心臓部ですね。はい。ですから、ここのピックアップが壊れてると、非常に厄介なんですね。いろいろ私の方でも中の方もいろいろと工夫して直したりもするんですけれども、最終的にはここのピックアップの部分、はい、これを交換ということになります。まあジャンクで買ってきたやつはそこまではしないんですよね。っていうのはこのピックアップの値段が結構高いんですよね。このピックアップだけこう、まあ場合によってはもう製造してないものもあるんですけど、ピックアップが安いもので1400円、1500円ぐらいですね。それにまあ送料がかかるんで、だいたい2000円ぐらいかかっちゃうんですよ。で、ジャンクで500円で買ってきて、2000円かけて直しますよね。そして、オークションで、こう、2000円以下だったら赤字なんで、なるべくこの辺は壊れてないものを選びながら、CD の場合はですね、買ってくる必要があります。はい。ただし、この商品がそうだったように、CD 読み込めませんって、お店の人が言っても、まあ、もしかすると読み取れる可能性があってですね、その辺が、こう、見つけられるかどうかっていうのは、ある意味経験というか、僕なんかは、まあ、開発やってたんで、こういう、電子系、コンピューターとかですね、電卓とかですね、プリンターなんかも作って、設計開発とか、まあ、研究開発してたもんですから、いろんな、ちょっと考えて、こう、買ってきたりして、修理してるわけですよ。はい。
品質保証の方もやってたんで、そうですね。で、本体なんですけど、これの、ちょっと一番厄介な部分。今これ、これバネもついてるんだな。ここに多分、バネついてる。これバネもついてるんですけど、これを取っていかないといけない。一度切らせていただいて、試行錯誤ちょっと取れちゃったんですけどねやっぱですね、ここにここにこう穴があるんですけど、はい、ここに穴があるんですけど、それとここがこう噛んでるんですね。それはもうグッとこう押し込んでこう取るんですけど、その辺はまあ なかなか言葉で表せにくいんですけれども、こんな感じで、こう、撮ってみました。こうですね。はい。で、今回のメインは、やっぱりこの接触不良なんで、ここを、ここね、撮っていくんですけれども、ですね。なんだろう、記録を取ってくるというのは大事ですね。あ、この辺もこう、この辺もね、ちょっと取っておくな。どういうふうについてたかわかんなかった。私はあんまり物を書くっていう、特に手書きは苦手なんで、手書きはできない。わからない部分は取っておく。あとになってわかったりする。だからあんまりメモはしないんですよね。昔からね、それで忘れるんですけど。ですから昔はだからこういう記録するための道具がなかなかなくて、みんなメモを手書きで取ってたんでしょうけど、私はそれが苦手だったもんですから、っていうよりも、字を書くっていうことが非常に、性格上というかですね、特性上をダメなんですよね。まあ、心理学の話っていうか、ですけど、独自障害っていう言葉があるんですよ。発達障害の一つなんですけど、独自障害っていうのがあるんです。字を読むっていうこと。読んだりとかね、所持障害って言って、書く方。私は独自障害、所持障害っていうのは、基本的に、まあ、完璧にじゃないんですけど、そういうものが、こう、性質上ありまして、だから物を書くとかですね、読むっていうのは非常に苦手なんです。はい、こんな感じで、この辺をちょっとなので、こういつも忘れ物が多かったですね。それで物が書けない、手書きができなかったんで、非常に困ったんですけど、ただ幸いなことにですね、今はパソコンっていう優れたものがあって、だからこそブログ書いたりとか書けるようにはなったんですけど、もしパソコンがなかったら字も書けない、読めない。もう悲惨な人生だと思うんですけど、その辺で、こう、まあ、パソコンっていうのはものすごく私にとっては重要なものです。あ、面白いですね。これ、
ちょっと気にはなったんですけど、電源を切ってもこう時計機能が生きてたんで、それと面白いことにこれね、気温が表示されてたんですよ。で、保持してたっていうのはここですね。ここ電池、ボタン電池がついてますね。ここにね、CR1616 って書いてあるんですけど、これがこういう形で、これもちょっとですね。そうですね。だからこの辺は、CR1616、まあ、これボタン電池なんですけど、電池の寿命っていうのは、だいたい3年ぐらい、電池がなくなるっていうよりも、電池が壊れちゃうっていうか、壊れると液漏れとかするんで、それがだいたい、昔だと3年。そんで、今は5年かもしれないし、もしかすると、まあ私が、電池の方の品質チェックもやってたんですけど、その時に、特殊な電池があってですね、耐久性のいい電池。それは10年ぐらい持つものがあったんで、もしかすると今はもう10年ぐらいは持つのかもしれないですけど、まあ、電池消耗品なんですけど、まあ、消耗品、これ、そう、これはね、電池はこっち側が、こう、プラス、こっち側がマイナス。それでですね、これは、こうですね。こうなってて、ここがマイナスですね。マイナスについて、この脇にある、わかりにくいかな？脇にある、こいつがプラスですね。ですから、これがこう入ってるんですね。なんですけど、あ、そっか。これずれないのかなと思ったら、ここですね。これ、組みにくいんじゃないかと思うんですけど、なんか、押さえが必要なような気がするんですけど、ここにこう入るんですね。ここに、ここちゃんと収まるようになってですね。はい。これも記憶しておきましょうね。あとで、こう、どうだったっけなと思うことがあるんで、なんだ。なんてことない。なんてことないですよ、これ。これ電池ホルダーになってるんだ。あ、いいな、これ。結構、結構親切ですね。電池がちゃんと交換できるようになってた。知らなかったですね。はい。こんな感じで、まあ、電池を交換できます。じゃあ、ちょっとちなみに電池の電圧ちょっと測ってみますかね。ついでなんで。ちょっと、寄り道する、ことが多いんですけど、それも私の特性でして、なんか気になると、そっちの方をこう優先させてしまうという。これは、3ボルトですね。3ボルトなんで、こう、どのくらいかな。あら？おう、ないですね。ちょっとわかるな。ちょっとわかりにくいな。0.2V? 本当？おかしいな、0.2V。0.2V しかないです。ちょっと、なんかおかしいような気がするんで、そういう、ちょっと疑問に感じたときには、チェックしてみましょう。この、充電池ですね。これはそんなにないと思うんですけど、これは、1.3V を表示しますから、このテスターが壊れてるわけじゃないですね。ということは、この電池ほとんどないですね。どんどん下がっていますから、ほとんどない状態ですね。この電池も、電池も交換しといた方がいいですよね。
後からこうつけられるんですけれども、あの買ってくれた人にあの電池交換してくださいっていうのもちょっとおかしい気がするんで、電池も交換しますね。でまあ電池の方の説明とあのちょっとこう何度か切っちゃう、あのビデオ切っちゃうことがあるんですけど、長い時にね、それはこう今撮ってるこうカシオのかあのデジタルカメラで撮の、うん、ビデオ機能で撮ってるんですけど、そうするとハイビジョンだと14分でこういっぱいになるんで、あの切られちゃうんで、それ辺でちょこちょこと切りながらやってます。はい、ほんでここのこれのやつの特徴ですかね、この多分ですね、ここの部分これですね、これはですね温度センサーですね、温度センサーがついてます、ここに。なのでこれは温度もこう表示させしてくれるんで、うん、ちょっと嬉しいかなってCD と FM でこう温度計までついてるっていうのはちょっとなんとなく嬉しい感じですよね、こうおまけがついてるっていうのはね。この辺のバネ取れましたね、バネが。そしてこんな感じですね、これもちょっと撮ってきますね、写真。これこんな感じです。でこれはね、これがね多分 CPU っていうかですね、うん、なんですよ。ほんで液晶があってね、これはなんだ、どこのやつだかちょっとわからないけど、うん、これはねあのチップオンボードって言って、このですね、基板の上に IC のチップ部分、この5ミリ角ぐらいのですね、ちっちゃいチップをこう乗せてあって、でこの黒いやつで封印してるんです、その辺もちょっと昔やってたうんですね、うん、ここにスイッチが一つあります。これのスイッチは何のスイッチだろうな、このスイッチを、ちょっとわかんないね。何のスイッチかな、うん、そっかそっか、何です、あ、ここだ。なんだか知らないけど、どういう機能だかわかんないですけど、ここに、リセットって書いてあるんですよ、ここにね。ここに。だから、なんかのリセットをする。後で、取説を見ればわかんのかな。うん、そのためのスイッチですね。これもタクトスイッチですね。これもですね、こうチェックするんですけど、で、スイッチっていうか、あのボタンの裏側がこれなんですよね。で、これは、ここの部分の下に、このスイッチがあるんですけど、これはですね、多分タクトスイッチじゃないですよね。なんか感じからして。これしっかり、ネジで押さえられてるんですけど、多分ですね、タクトスイッチじゃないような気がするな。タクトスイッチはわりかし耐久性がいいんですけど、もしかするとあんまり耐久性が良くないスイッチなのかもしれない。ネジをいろいろと分けてですね、塗ってあるんですけど、あれ？
一つありますね、はい、なんか取れましたね。はい、取れました。取れたらこんな感じになりました。はい、これボタンがついてて、あ、これはそんなに悪いスイッチじゃないんですけど、こうね、ここカチカチってこうこれ待ってますね。うん、これはね、これをこういうのももうちょっと直してるんで問題はないんですけど、例えばパワースイッチ、これですね、パワースイッチ、チェックするのどうしようかな、チェックしやすいところを探してるんですけど、ちょっとこれはね、これはねちょっと面倒くさいところはね、こう厄介なところはこのスイッチ、さっきの こっちのタクトスイッチみたいのはこれハンダ付けしてあるんで、こう位置が確定するの簡単なんですよ。ところがこれの場合は非常にコストを下げるために、これこのボタンこれバネ材使ってるんですよね。バネでこれグッと押すと、この金属部分が下のパネルに当たるんですよ。下のパネルにはこう二つこう接点があって、それを金属のパネルが押して導通を取る形式なんですけど、これは固定されてないんですよ。で、どうやって固定してるかというと、ちょっと原始的なんですけど、このわかるかな、このセロハンテープ。セロハンテープも結構ボロボロだな。これね、あんまりね、こう、いい作りではないというか、耐久性は良くないんですけど、ただ、こうデザイン性とかですね、こう、コストですね、コストを下げるためには、私もカシオの時なんかは、こういう、もっとですね、カシオの場合は、もっと安く作ってますね。こんな手間を取るようなことしないですね。歌詞の場合はめちゃくちゃ量産するんでね。余談ですけれども、歌詞っていうのは、今はわかんないですよ。もう20年、30年ぐらい前の話ですから。半導体、自分ところのチップ、半導体を作ってるんですけど、設計してね、開発して作ってるんですけど、ところが工場は持たないんですよ。今は方針わかんないんですけど、方針として工場を持たない。なぜかっていうと、工場を持つと、それが、こう、負担になってしまうんですね。要するに動きが取れなくなっちゃうんですよ。今、シャープさんとかね、こう、いろいろと問題になってるんですけど、要するに設備投資っていうのものすごい、こう、金かけて、ほんで、一度設備投資したものっていうのは、こう簡単にはこう変えていけないんですよ。で、僕なんかがカシオに行ってた時の方針、社長っていうか、まあ会社の方針として、そういうものは極力こう、抑えるというか、投資しない。その代わりにですね、どういうふうに半導体を確保してたかっていうとですね、東芝さん、日立さん、あとどこだっけな。僕は電卓だったんでね、電卓の場合は、日立、東芝、あとどこだっけな、あともう一社ぐらいあったような気がするんだけどな、その辺の工場をですね、貸し切っちゃうんですよ。要するに、自分ところの、工場みたいにして使わせてもらう。要するに、半導体作ろうが作る前が、もう、工場を、開けといてもらっちゃうんですね。で、そこで、こう、大手の半導体メーカーに作らせるんですよ。そうしないと、こう、ものすごい数、世界中にこう、電卓なんか売ってましたから、生産が間に合わないんですね。ですから、もう全部、大手の日立、
日立あったかな、日立じゃない NEC 日立もあったかな、 NEC 日立とかそういうところの工場をこう貸し切りにして、あの専用の工場としてですね使う。そうすると、あの半導体っていうのはまた脱線しちゃって悪いんですけど、半導体っていうのはあのプロセスっていうのがあるんですね。要するに作る工程、作り方っていうのがあって、その作り方によって工場が変わるんですけど、設備がね、その設備が莫大なもんですから、それで技術もどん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 進化しますから、半導体メーカーさんっていうのはその新、その技術に合わせて設備をどんどん新しいものにしなくちゃいけないですね。で、新しいものにしないとこうあの、まあ、競争に勝てないんで、そういう形でどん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 設備投資が増えていってしまう。まあ、シャープさんなんかは半導体もそうなんですけど、あの、液晶ですか、液晶の工場をどんどん増やしたんでしょうね。要するにそういう設備っていうのはあの強みでもあるんですけど、会社にとっては非常に厄介な足かせにもなるんですよ。こう荷物になってしまう。それがまあ機能しているときにはうまく機能しているときにいいんですけど、あのうまく機能しないとき、しなくなったときっていうのはものすごい負担になる。それでまあシャープさんなんかはまあ売却みたいなことをしてるんですよ、工場をね。そういうのを避けるためにですね、工場をなるべく持たないで人に作らせてたっていう面があります。はい、何ですかあんまり関係ないですけど、そういう感じで、こういうもっとね、あの安上がりする方法があって、そういうのを使ってましたね。ちょっと厄介なんですけど、この辺は、これ開けてですね、多分この中の接触不良なんで、接点復活剤、ちょっと見てみようかな。いろんな接点復活剤があるんですけど、高いです、結構ね。あの、ホームセンターに行くと結構高いの置いてあるんですけど、これは、アマゾンで買ったものですね。クレーン。まあ、あとは556っていうのをこういうのに使うんですけど、これは接点復活じゃなくて、潤滑剤ですね。サビ取りとか、あの、そういうのに使うんですけど、それとは別に、あの、接点復活ですね。これはもう、必需品ですね。修理をするのにね。はい。これシュッてかける。そうすると、スイッチなんかの中っていうのは、まあ、接点なんで、金属と金属が触れ合うんですね。そこにこう、なんていうの、カーボン、要するに炭化物っていうかですね、まあゴミっていうか、あのそういう腐食もあるかもしれないですけど、そういうのがあるとこう電気が流れなくなっちゃうんで、そこをこうきれいに溶かすというか落としてあげる、あのスプレーなんですね。ですからここまでちょっと今行って、あとはですね、こう接点を直して復活させて、あのいろんなところ、まあスイッチもそうですし、いろんなところをこう確認していって、はい、それで、あのあとはこういうところ、まあこれなんかシーリングしてるんですけど、まあこの辺、あのなるべくですね、こう綺麗にできるところは全部あの、そう、こういう歯ブラシとかですね。時にはですね、あの、針、こう最高の針、あの先がこう尖ってて、こう細いんで、非常にいいんで、それを使ったりとかですね。あとは、このハケですね。ハケっていうか、これ絵の具の、100円ショップの絵の具の筆なんですけどね。そういうもの。それで、薬剤としてよく使うのは、この、これ、じゃあ、アルコールですね。アルコール。これも品質保存の時にアルコールはもう必需品ですね。これアルコールはね、いろんな使い方あるんですけれども、まあ汚れを拭く。これマジックなんかもこれで溶けるんで、いいんですよね。あと、油成分は、
アルコールで拭くと綺麗に取れるんでね。あとはですね、あの粘着剤、あのなんて言うの、テープとかですね、まあ、両面テープ、両面テープなんかはまあ会社の品質のと品質保証の時にはよくやったんですけど、まあそういうのも今度ビデオにこうノウハウをこう収録してみるっていうのもいいかもしれないですね。今随分この中で入れちゃってるんですけど、あの長くなるからこう見るの飽きちゃうかもしれないんで、今度やったらいいかもしれない。このアルコールを使って、アルコールをね注射器でこう充填した注射器で持ってですね、こうあの染み込ませるとスッと剥がれる方法があります。その辺は、まあ、品質保証ならではのノウハウなんですけど、あとはそうですね、あのハンダ付けのテクニック、まあよくあのよくこう動画なんかでもハンダ付けの仕方っていうのがあるんですけど、やってるんですけど、あれはもう正統派っていうか、要するに普通誰でもやる方法なんですけど、私の場合はある意味プロなんで、ちょっと特殊なハンダ付けの仕方とかそういうのもあるんで、その辺もノウハウというかね、そういうのもビデオに今後紹介していくといいかなと思ってます。うん、まあ心の関係と、まあこういう修理、技術面、そういうのをまあ私の方でいろいろと、まあ、研究したりとかしてますんで、そういうのも今後この動画で、動画も含めてね、ブログも含めてこう発表していこうかなと思ってます。ちょっと喉乾いたんで、はい、うん、そんなところかな。まあこれを修理したやつはまたあの紹介ビデオということで、もう一度動画に撮って、でその時は多分オークションにかけると思うんで、はい、うん、そういうところですかね。うん、まあブログで今撮った写真なんかもちょっとブログの方にも載っけておこうかなと思いますんで、ブログはこの画面の下のところにある、説明っていうんですかね、そこのところにブログの URL、 それとこんな感じでですね、分解して修理したものっていうのがたくさんあってですね、一番古いのは、40年前の、テープレコーダー、はい、ソニーのね、もうほとんどテープレコーダーの元祖みたいなものも今出品してますんで、そういうものをちょっと楽しんでいただきたいと思いますんで、ヤフーオークションの方の URL、 私の出してる、商品のですね URL をもう載っけておきますんで、そちらも見ていただけると、できれば買っていただけると嬉しいと思います。まあこんな感じで本当に全部分解してですね、一つ一つチェックしてるんで、まずユーザーさんに行った時に、まあ単純な壊れ方っていうのはないと思うんですけど、それともし、なんか、本当にですね、まあ、こう壊れてる部分があったら、こんな感じでまた、いくらでも修理するんでね、はい。この辺はまあ、その症状によるんですけど、まあ、いろいろとですね、アップしていきたいんで、チャンネル登録なんかしていただけると嬉しいです。はい。では、失礼します。どうもありがとうございました。ずいぶん長くなっちゃいましたけど、お疲れ様でした。どうも失礼します。